規制緩和がされるところも出てきているので、そちらの情報をお伝えさせていただきます。日本国総領事館からこのような発表が出ています。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイからだんだん規制緩和がされてきている、そういった情報が入ってきてますので、そちらをお伝えさせていただきます。タイでは昨年の12月、コロナのクラスターが発生して新規感染者が一気に爆発したので、相次いで一部ロックダウンしたりとか、厳しい規制が引かれたりとか、そういったことがありました。日本からも現在観光でも行けるようになっていて、ただタイ自体がそのような状況なので、なかなか行きづらい、そういった状況でもありました。行こうと思っていた方も、このコロナのことがあって実際どうなるかわからないということで踏みとどまっている人もいらっしゃると思います。そのためにも今後に対しての明るい希望、コロナの新規感染者数が減ってきて、そして規制緩和がされるところも出てきているので、そちらの情報をお伝えさせていただきます。今日話すポイントは、まず1つ目、規制緩和がされてきているのはどこの場所なのか。そして2つ目はタイの現在の新型コロナウイルスの現状。そして3つ目は海外の小話として、前回の動画ではインド時間についてお話しさせていただいたんですが、今回はアフリカ時間についてお話しさせていただきます。今回も盛りだくさんでお話しさせていただきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話とか旅の話、また出入国情報とか最新情報、いろいろとお伝えしています。刻々と変化している海外への渡航事情、そちらも随時追いかけて最新情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまず1つ目、タイで規制緩和がされているところのお話をさせていただきます。まずはこちら、1月19日のナショナルタイランドからになります。チェンマイは1月20日から週末の市場と散歩道を再開する予定です。この記事は1月19日の記事になりますので、もう再開がされていると思います。6日間連続して州で新しいコロナの症例は報告されていません。州の伝染病委員会が1月6日から閉鎖されている週末の市場と散歩道の閉鎖措置を緩和することに合意したと発表しました。さらにチェンマイに関しては1月の20日にチェンマイにある日本国総領事館からこのような発表が出ています。チェンマイ県の感染症委員会の命令により、チェンマイ県内における各種規制が緩和されているので、その概要を以下の通りお知らせしますというような内容になります。まず1月7日付で発表されていたムエタイ関連施設、また店内やお店の周辺での飲食を想定しているそういったお店の閉鎖、そちらが命じられていたんですが、そういったお店は営業できるようになったということです。またもう一つ、飲食店については夜の11時以降は持ち帰りの料理販売のみ、店内飲食禁止、音楽や娯楽のための舞台やダンスの禁止、そういった指令があったらしいんですが、こちらも解除されたということです。また店内でお酒やアルコール飲料を飲むのは夜の10時まで可能とするということです。このようにチェンマイでは規制が緩和され出してきております。それでは次はカンチャナブリになります。こちらの記事は1月20日バンコクポストからになります。カンチャナブリのホテルの再開が許可されました。カンチャナブリの州知事はコロナの蔓延を防ぐために地元のホテルの閉鎖を命じていたんですが、その6日後に地元のホテルの再開を許可しました。これによって地元のホテルは訪問者のスクリーニング、手洗いや、あとはソーシャルディスタンス、マスクの着用など、そういったことを遵守することを条件に再開することができるようになったということです。それでは次のニュース、これは首都バンコクが規制緩和がされたという話になります。1月21日ナショナルタイランドからになります。首都バンコクでのコロナの発生が緩和されたため、13種類のビジネスが金曜日、今日ですね、金曜日にバンコクで再開することが許可されています。コロナの発生が1日あたりの新規感染者数49件から1日あたり約10件に減少したと発表しました。昨年の最初に起こった第1波の時よりも早く封じ込められたとスポークスマンは述べているということです。そして次のビジネスが今日金曜日から再開されると発表しました。その主なものを読まさせていただきます。まずゲームセンター、インターネットカフェ、美容院やタトゥーショップ、フィットネスセンター、マッサージショップとスパ、ボクシングジム、ボーリング場とスケートリンク、ダンスアカデミー、武道学校、こういったところが規制緩和され、本日から再開されています。コロナに関しての明るい兆し、明るいニュースがタイからはこのように入ってきてますが、現在コロナに関してはどのような状況なのか、そちらをお話しさせていただきます。こちらバンコクポストからになります。政府は木曜日のコロナの新規感染者数は142件だったと発表しました。125件がタイ国内、
17件が海外からということです。タイ国内で一番多いところはコロナのクラスターが12月に発生したサムットサコンで92件、その次はバンコクで16件でした。この第2波のコロナの感染に関してなんですが、77の州のうち63の州にすでに広がっていて、チェンライの最北端でも娯楽施設での感染が最新のもので見つかっております。ですのでまだ油断はできないというところにはなりますが、どんどん新規感染者数も減り、それに伴い規制緩和もされてきてますので、これから今月末また2月の頭に向け明るいニュースだと思います。本当にタイとか韓国とか台湾とかそういった国の対応を見ていると、規制の仕方であったりとか対応の速さが日本政府の対応と比べると雲泥の差があるなと思ったりしてしまいます。日本もこれぐらい早期に対応をして、例えば接触アプリを日本国民全員がダウンロードするようにというようなそういった発表をしたりですとか、もっと早く多くの場所を県同士の移動を制限したりですとか、そういったことをすれば日本もコロナの新規感染者数が少なくなるんじゃないかなと思うんですが、早く日本も感染者数が減少に向かってくるといいなと思います。それでは次に海外の小話ということで、アフリカ時間についてお話しさせていただきます。アフリカも大概時間に緩い、そういったところがあって、バスの到着時間も2時間とか3時間とか遅れるのは普通だったりします。ある時なんですが、私は音楽をやっているんですが、ジンバブエに滞在していた時に CD のレコーディングをする、そういった企画が持ち上がりました。プロの音響エンジニアの人と話をして、レコーディングを朝の9時から開始するので、次の日の朝の9時にスタジオまで来てほしいと言われました。スタジオまでは2時間ぐらいの道のりがあるので、私たちは朝5時半ぐらいに起きて、それからシャワーを浴び、レコーディングに向かうミュージシャンは6人ぐらいいたんですが、みんなで7時ぐらいに集合してスタジオまで向かいました。スタジオには9時前ぐらいに到着できたと思うんですが、到着してもスタジオは真っ暗な状態で誰もいませんでした。私たちは真っ暗な中で待っていました。でも9時を回ってもその音響エンジニアの人が来ないんです。そして10時を回りました。音響エンジニアの人の電話番号がわかるので、その人に電話をしても全く出てくれません。12時を回った頃、やっと電話がつながりました。エンジニアは I'm sorry 申し訳ないって言いながら、他の仕事が入ったため遅れてしまった、あと30分ぐらいで到着する、そのような返答でした。12時半になり1時になり、まだエンジニアは到着しません。1時半になり、そして2時になってやっとエンジニアが到着しました。そしてエンジニアは I'm sorry ごめんねって笑いながらやってきました。9時に集合してエンジニアが到着したのは昼の2時。でもみんなとびっきりの笑顔でエンジニアを迎えてレコーディングがスタートしました。アフリカの人たちにとって5時間ぐらいの遅れはへっちゃらだったりします。アフリカは本当にゆっくりしている。アフリカンタイムは本当に長いなと思います。でもアフリカに慣れてくると、そんなゆったりしたアフリカ人たちの気質、アフリカンタイムが心地よくなり、それがアフリカの魅力の一つなのかもなと思ったりもします。今日はタイでだんだん規制が緩和されているということ、そしてタイの現在のコロナの現状、そして最後にアフリカンタイムについてお話しさせていただきました。本当に早く海外にまた行けるような時代に戻ればいいですね。その時を待って今この時を乗り越えていきましょう。こちらのチャンネルでも海外渡航の新しい情報を随時発信していきます。いつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録お願いします。動画ご視聴ありがとうございました。